はい、ハスタ、向こうべし、船越英一郎。よろしくお願いします。船越英一郎、おじさんとすごく相性がいい、相性が悪い。相性がいいという意味か。船越英一郎。はい。ま、やっていきましょう。はいはい。どっちかヘッドってことね。こっちかな。まあ、どっちって言われると難しいんですけどね。序盤ならって感じ。まあ、あんま変わんないっしょ。気分だよ。うん。まあ、一応理由をつけるなら、まあ、ちょっと量形変化が多いかな。うん。122だと量形に、ウーピン切って1227、ピンズ77で固定しても量形にはなんないですけど、これだと数ピンとか引けば別に量形になり得ると。両面、量形というか両面ができるということで。はい。うん。そんな解説いるいるのかないまいちまだこのチャンネルの視聴者層のレベルがよくわかってないというか、全くの初心者はさすがにないと思うんですけど、ルールもわからないとか、そんな人は見に来ないと思いますが、まあ比較的方民の人も見に来れるか、こんなチャンネル。どうすっかね。ボンテン強し、換算像か、チーピン打つ、逃しちゃってるよ。下手だね。換算像か。換算像だったか。うん、関数ピンもって感じだな。テンパイだもんね、これ。終わり。終わりです。おやり。ヤンマン打つ価値あんのかな。えい。まあ、パッキュッソ落とせるし、一応一旦リャンマンだけ行くか。ダメ元で。数話も通ってると。で、まあ、無論ピンズ危ないとか絶対押さないと。おやりですからね。グケウピチーピン。ウーワも通った。ウーソーはまあ、ウーソーは数冊良さげかな。この辺の通りそうなとか押してるけど、通りそうにねえとか押さないよっていう感じで。リャンマンはどうなんだって。リャンマンも押さないでもいいかもしんないね。ウーワン通ってる。で、ローピン通っちゃった。まあ、数ピン、ウーピン、絶対押さないね。数ピン、ウーピン押さないと。マンズははい。うん。まあ、G1 とかは結構臭かったよね。来てみないとわかんないよ、押すかどうかなんて。本当にそうなんですよ。なんか、来る前からこれは絶対止めるみたいなのは、まあさっきはちょっとありましたけど、ウーピンとかね、ウーピン上がりだ。スーピンとローピンだっけ忘れたけど。ほとんどの牌は来てから考えるでしょう。なるほど。まあこうなりますか。で、トイトイとかにはならないね。これまだ泣かないな。初重なったらどうしよっか。初重なったら、考えさせるって言ってもくれなかったと。どうしましょうか。言いそうキューピン、キューピン、キューピン。キューピン、キューピンかな。まあ言いそうでもいいんですけど、ただ言いそう切ったところでほとんど押せないし、だったら30安全変える方かなって。そう来るんだったら言いそうしたかったな。3万。そう来るなら言いそうぐらい押したかったけど。まあでももう今更か。
あー、これ9層ぐらい小づくのかな。初ポンができればって話だけどね。あ、やばいな。これ行くか。さすがにこれは行った方がいいっすね。さすがにこれは行きましょう。ローワンとかも泣ける可能性高いし。うん。まあ、いかんせん、先手を取られすぎたというか。で、なんかいきなりドラドラと。はい、バカ好きのカス2人がいると。バカ好きカス2人がいて、どうなるかってことか。うん。で、という意味は E1 ポン。まあ、まだ全然無視ですね。E1 ポンってなんかそんな考えてもしょうがないんでね。まだガン無視と。それよりは船越か。何本して3万ローソー数層。まあ、染めてますってこと。はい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 。三蔵ポンして、トイトイさん、トイトイとかそっち系の形にはなかなかって感じか。ああ。これだったら泣くんだけどな。今なら泣くんだけどな。スーピン。ああ。ポン。そのポンは何なんでしょう。邪魔ポンだったりする。そんなことはないかな。まあ、邪魔ポンかわかんないけど、いずれにしてもドラ3になってはいると。まあ、脅威ですよね。ロン。で、カンウーピン曲げるかってことか。三蔵急素バッタ、ペンチャッソ、カンウーピン。まあ、茶草はかなりいいって話なのかな。ポン。まあ、急走かな。一応、神ちゃんも別に本気で来てるって感じか。あー。三蔵かな。んだよ、マジでよ。死ねよー。あ、もうカスが3人だな、これ。バカ好きカス3匹かよ。本当に鬱陶しいな。別にこいつら全員上手くねえじゃん。今のなんか上手いとこあったの？言ってみるよ。どこがどう上手かったか言ってみるよって。はぁ、うっせえな。マジでダブトンとかなんかたまたま強く入ってるだけじゃねえかよ。死ねえよ。本当によ。早く降壇しろっつうの。だって別にわかんないけど。こいつは強いの？安定ないとは見てないけど。安定8以上だったらまあ8段は許すけど。安定8以下だったら別についてるじゃん。8段にいること自体が。で、関数案か。シャーキューピンか。赤ウソがってことか。差し子もあるよって感じか。キューピンか。差し子3色はちょこっとありますって感じか。リャンゾー。で、船越がもうチャストとかも切ってて結構って感じか。で、キューピンラグるからピンズの上があるってことね。はいはい。ピンズの上があるけど、泣いてはない。7、8、9であるって感じか。7、8で持ってる100%泣きますからね。はい。で、差し子になったよって。で、数層ただ2倍飛び。まあ、泣きますか。3色ドラ1。チーピン。チーピンか。7、8、9で持ってんのは確定で4、5。まあ大丈夫かな。
ダメかな。789では持って、今タラグったから789でピンズ上があるって感じか。泣かれなかったら56789とかでは持ってない。ということで数ピンも通せるでしょう。本当に合ってんのかは知らない。で、ただこんな切れる通ると、じゃあ通せねえとこがってことか。で、3色ドラ1。さすがにダマですか、関数層に。残り2枚では。危ねえのはこの辺ですよね。リャンマンは通ってる。リャンマン通ってるのはまだウーワンのがマシかな。じゃあ何が当たるのってとこだよな。この辺当たるか。でも通るか。パッソまだ貼ってなかったって感じか。さすがに通り過ぎだもんな。パッソ。いや、それはさ、まあ当たるじゃん。何やってんの？ 678 で持ってました、ピンズ。なんか、まあいいや。最終手足パス、まあまあまあ、トイメモ貼ったんでしょう。まあ別にね、なんか人の報酬を笑うのは良くないっていうかね、手開けてみればって話ですよ。別に全員一応法民なんだからさ、そんなクソみたいなところからさっさり打つわけないでしょ。と思ってますけど。ああ。さすがにね。で、9話はまあポンするか。で、換算像も泣きますか、トイベン3フールを。じゃあ2フール入れちゃってて。うん。かなりって感じか。で、マンズ染めてんのかどうかわかんないけどって感じか。1、2で泣いて、関数層にしといてって感じか。で、ローワンとかローワンが運よくチーワンとかになってくっついたらって感じでいくか。ああ。終わり。死んだと。まあ、Q1 かな。うん。E ピンもちょっと微妙だな。まあ、Q1 もって感じですけど、一応なんていうのかな。パワー1が2巡目で切られてるしっていうことで。はい。で、そっからどうすんのかってことか。赤ウワン通った。パワー1。まあ、端っこいいピン。3万。いいそう。ないなぁ。もういいそうぐらいか。端っこアタックしかないな。E1 通ってて。いいそう通った。まあ、中筋とはいえてでもこれの場合どうかな。3、5。でも数層2枚目か。そっからあれか。数層ってこともあんまりないってことにしましょうか。9ピン。ちょっと押してんじゃないのそれ。ウーワンが1、2。ウーワンが1、2、3。G1 かな。9ピン。ウーワン3枚。リャンマンか。G ピン。いや、明らかに押してんのか。3万かな。本当に3万かよくわかんない。もう最悪だよ。まあいいか。よくはねえけど、まだマシってところか。あんなとさっきぬるい宝珠、急走で宝珠しといて何なんだって言いたいけどな。いやまあ別に手開けてみたわけじゃねえか。なんとも言えないか。うーん。
あ、シャアか。で、トイトイとかはまだって感じかな。うるさいな。もうなんでダブトンこいつら毎回持ってんだよ。キモいな。本質はなくはなさそう。甘露ワンチー。いやー、ないか。うん。トイトイはないな。リャンゾーポンしてはちょっとないな。リャンマン。それもちょっとって感じか。うーん。4倍目のチュンとかでラグルだって話だよ。まあきついけど、まだあれか。ラス角みたいな状況ではないな。スーソー。チートイツとかってことか。こうなるとでも割とトイトイが見えるって感じ。リャンマン、ウーマン。うん、そっからは泣かないな。うーん。ローピン。まあ、これで吐くだね。パッソカン。ー。だいぶいろいろ通っちゃってる感じか。スーピン、チーピンはラグってたから大丈夫かな。リーチ。どこまで信じていいかよくわかんないけど。で、リーチか。まあ、これはオリかな、だいぶ。オリというか、チャッソギーリーチ。うん。うん、というのを押してんのか。押してんのか、ノーチャンスとかそういう感じかな。ああ、もう終わったね。無理だ。さすがにパッソ無理だ。無理。うん。通ったか。通したかな、なんか通せる材料あったかな。3、2、1、配手はとい、あれか、あんまり回し見ないか。配手は俺には俺だもんね。あんまりだよね。パーワン。なんで貼ってんだって。サブロッソ。スッチーワンっていうか、もともと最後手出しパーワンだったから、ウッパーワンだったのかな。うぜえ。とりあえずうざいと。手が入らねえよな。このバカ好き3匹には入ってるけど。さてで、E31 か、まあペンでピシモがまたなんか染めてるっぽいってこと。まあこれキーパーワンか。で、まあ何でもなくか、単ヤドライチ強卓もあると。うん。はい。リャンピン、ウーソー。ペンチャンなら無理だな。それは無理だ。
9ピン切っちゃってるから一通もないか。リャンマンも薄いってことにするか。リーチ。うぜえなもう。どうそうスモ。しねえよ、うぜえ、ほんとに。は利点じゃねえかよ。なんだよ、このバカ好き3匹はよ。気持ち悪いな。早く降壇しろや、おめえら。降壇してちゃおれや、クソ。うぜえ。うぜえななんなんだよ、マジで。うっせえなだいたい具形か。具形リーのみ。リーチ。うっさ。で、何切るかってことシャア切る価値もねえような手か。リーチ。そう。じゃあもういいや。やり合ってくれ。船越がインパ宝珠とかで死んでくんないかな。スモ。意味わかんねえよ、もうお前ら。運良すぎだろ、こいつらさ。ふざけてんのかよ、マジで。どんだけ運だけムーブかましてくんだよ、マジで。早く地獄に落ちろよ。カス。なんだ、マジでよ。パッソ入ってリーチ打てなきゃ納得いかないよ、こんな。うわぁ、なんか微妙なの来たな。じゃあ、そうにするまあ、急走立てったらってことで、パッソ入ったら、まあ、どうしよっか。パッソ入ったら、でも振り点吸っちゃそうもな。2枚目か。まあ、大体入んないか。まあ、大体ないか。こうしましょうか。リーチ。うっせえな、本当によ。なんなんだ、マジでよ。手入りすぎだろ、カス。リーチ。まあ、これはもう行くしかないね。この点数状況的にも行くしかないね。カンチーピン、まあ、これはパワーピン吐くでしょうで。はい。なんだ今の。ラグは。カンとか、もしかしてあれなのかな、あんこで持ってたのかな、カンするか迷ったってこと。違うな。なんだよ、じゃあ。回線的な話。ロン。本当にマジでうぜえ。なんでこんなんに負けんだよ、マジでよ。死ねや、クソカス。もうカス、暴言しか出ねえよ、こんなちょっと展開でよ。クソどもの運だけ見せられてよ。死ねよ、本当によ。カス。だよ、マジでうぜえ。今んとこだって別にこいつらただついてるだけじゃん。うめえもクソもねえもん。本当に。まあ、そんなことは全部そうなんだけどね。別に。うまいから負けたとか、めったにねえもん。大体は手入ってるかどうかじゃん。まあ、そりゃ本当にガチの初心者と比べりゃあるでしょうけど。もう渡らすんのか。うぜえな、本当によ。8段がムカついてくるわ、最近。どうせほとんど安定8ねえじゃん。うん。安定8年だからどうせさ。もう8段すらうぜ。うざ、死ね。もう行くしかないね、これな。降りれないもんね。
もう降りれないんでね。ロン。死ね。本当に死ね、バカ。気持ち悪い。死ねよ、ボケカス。消えろんだけども。はい。対局ご視聴ありがとうございました。暴言吐いてすいませんでした。あんな展開で暴言出ないわけねえだろう。つまんねえ。対局者がクレームをつけに来るのは許すけど、他の人に謝るべきって考えてはないよね。だって別に見てくださいって俺一回も頼んでないのにさ、見に来てさ、俺が暴言吐いてさ、ダメですよとか言って、何なんだよって。まだ怒ってんのすいません。はい。さっきラスってからあんまインターバルなしで検討してるんでね。はい。まあ対局者からのクレームは受け付けますと。うん。まあでもこんなさ、いいじゃんもう。まあ強いて言うならゴミさん引かされた船越だけはあれか。イライラするか、俺にこんだけ言われたら。他の奴らなんかイライラするとか言ったらぶち殺すからな。はい。俺が一番イライラしてるよ。もう。で、これは、まあ、普通にあれだったかな。ウーピンチーピンポンテン取れるかなと思ったけど、素直にリャンス、あれか。形で打つ方が良かったかな。サンドチー逃しちゃったしな。で、まあ、カガシだけはいけっつってんだね。他は大体するより。まあ、どっちもあるんじゃないですかね。ぶっちゃけ。リャンバン、ソーズが大体全部通ってて、まあ、ピンズは全く不明であると。リャンバンがスワン2枚。まあ、リャンマンの法事がそこまで高くないんで、リャンマンぐらいはおっしゃってもいいんじゃねえのって感じですね。で、内定、だいたい7、8、9が3枚ぐらいこれ安牌として見積もってるんで、まあ仮になんか危ないの引いてもまあ降りていけるでしょうみたいな。そんな感じです。まあ泣かないのもわかる。どっちもいいんじゃないのって感じですけど。まあナーガも多分同じような意味でしょう。まあ泣かない、カガシだけは泣くけど他は、オメガが超微妙で他が大体スルーでどっちでもいいんじゃないかな、こんなんは。まあ泣く方が報酬率は高いタイプでしょうね。はい。でこれか。なんかこれもなしょうがないよね、でもこれ。まあ言いそうぐらいはって感じだったけど、言いそうぐらい押していけばってこと、俺あんまアンコになってるか。でもそうしたら、これ言いそうしててリャンマーアンコンだったらこの場合出るの初だよね。そうなら結局この初重なりもなかったってことになるし。まあ結局か。はい。まあ初重なってたらもうこれは押した方がいいですよね、こんなんは。当たり前ですけど。まあここぐらいだと微妙なところではあると思う。急走、まあパッソーが3巡目だからまあって感じでちょっとふわっといって、で、次に危険牌引いたらやっぱ降りようみたいな感じで。ただ、初とかは、一番押すべき牌が来たんで、もう、これはもう何が来ても押すって感じになりましたね。ローワンとかも通ってるんでね、普通に合わせ打ちでなんか泣ける可能性もめちゃくちゃ高いんで、はい。これは絶対押した方がいいですよね。で、この辺はどうでもいいと。で、これなんだっけはいはいはい。見返したけど、ほぼツモで削られただけだもんね、これね。なんか全員手入ってるな。いいよな、手が入るやつはよ。三層切るか九層切るか。まあ、どっちもどっちって感じかな。はい。どうせ上がれないんでね。まあどう見ても後手俺が引いちゃってるんで、どうせ上がれないんで、まあ、どっちでもいいんじゃないですか。で、まあ、9ピンかシャアか。まあ、どっちかですよね。どっちがいいかって言われると、まあ、どっちでもいいぐらいだと思いますけど。まあ、これは差し子があるんでね。パワー1とかは切らない方がいいっすよね。カンリャンマン、はい、パワー1っていうか、赤嘘とかかな。9ピンシャアのバッターのグケリーのみ目指すよりは、って感じですかね。だが同じ理屈でしょう。で、実際差し子が見えたんですけど、まあ、いかんせん薄すぎたね。はい。しょうがないと。で、さすがにリーチは打たないよね。まあ、さすがにリーチはなしと。
黙っときゃ大体打ち取れそうですし。まあ、トイメンか下茶がね、数層いらなければ打ち取れそう。上茶は別だけど、はい。そんな感じ。で、これは、白ポンして、ローワン打つか数層打つか。まあ、ローワン打てば一番手広くはありますよね。ただ、ローワン打つってことは1000点の点上がりも辞さないってことですよね。ローワン打つイコール Q1 ポンとか数層ポンもしますよっていうことだからね。まあ、そうなら当然ドラカン三像の受け入れが消えるんで、1000点の点になりますよね。まあ、トンさんだから1000点でもまあいいかっていう感じですけど。で、数層の理由はまあ、換算像入れてんのドラ2000点なら OK。か、もしくはチーワンくっついてのマンズ本一っていう感じですかね。か、ローワンそうだね。ローワンにこれが、ローワン、チーワンとは限らないか。ウーワンの場合どうすんのかなって感じはしますけど。ウーワンの場合もどうかな ?2000 点を残機にするかどうかね。ウーワンの場合は順目によるのかな。まあ、換算図はかなり強そうに見えますけどね。ただ実戦はこれ2人に統一で、全然ダメですけど。まあ、数層切る理屈としてはあれですよね。マンズ本一見てるよってことですよね。マンズ本一か、まあ、換算図引けと2000点転廃は OK みたいな。1000点は拒否みたいな。で、まあ、リーチ来ちゃって終わりと。まあ、降りるしかないですよね。気合より。何切るか。G1 なら当たってましたよと。リャンゾーか。難しいですね。どっちもある。まあ、リャンゾーが一応数層ワンチャンスの壁って感じでいって。数ピンがいいかもっつってんの。トイベンに当たるけどね。数ピンって、E ピン、G ピン通ってるからあれか。そうか。船越に対してはだいぶ通せるってことか。そうだね。まあ確かに数ピンの良かったかな。見返してみると。3万もただまあいいと、まあ序盤に船越が E1 切ってあんま受け入れは刺さんなそうで、両面が入ってればってことか。4号の両面だったら普通に当たり得るけどって感じだね。まあ、微妙なとこだな。まあ結果は助かったけど別に1000点だからあんま変わんなかったか。はい。まあ3ピンかローピンどっちか。白を選びたい。ローピンくっつきのが偉いよってことかな。白重ねての本一をちょっと見てたんですけど、それよりは普通にローピンくっついたルートの方がでかい、偉いってことかな。まあ全 AI1、満場1でこう言ってんだから、ここはそうかな。白も1枚切れてるし。さすがに本一はちょっと遠いっすね。キーワンも自分で切っちゃってるし。はい。で、まあただ、缶入って、リーチ来て、無理って感じだよな。無理ですね。はい。相撲だけでこれだけゴリゴリ削られてるからな。まあ、今回なんかそんなに特段あれかな。基本この点数状況になったらもう大体押していくしかなくなるんでね。ナーガももうどんどん一致しやすくなるんですよ。これまっすぐ組んでるいいだけなんで。基本もう点数がなくなればナーガってだいぶ大体高く出ますよね。でもただ、ここはさすがにって感じですか。どれだっけこれか。まあ、シャアはあるけどね。シャアもあるけど、大体の AI は初切り推奨と。まあ、シャア切ったとこでってレベルですからね、これ。本当に都合よくいった時だけいけるけどって感じで。いくらラスメとはいえって感じですね。それだったらまだなんか上茶が手詰まって補充してくれる可能性とかにかけた方がマシかなみたいな。自分がっていうよりは。仮にこれシャア切って押して実ったとしてもなんかリーチ初とかそんなぐらいのレベルですかね。めちゃくちゃ運よくって。下手したら初のみの可能性まであるんで。だったらまあなんか
上茶が手詰まるとか、そういう可能性にかけた。あと、まあこういうね、リーチしてきてなんか、横移動が起きるとか、そういう可能性にかけた方がって言ってたら、まあ、バカが積もると。はい。まあ、ついては無理だよ、これは。うん、ここはどれもありそう。白もある、茶草もある。急走切りだけはなしって感じか。あ、パーピンもちょこっとあるんだ。パーピンそれだったら白でいいような気もするけど。うん。うん、まあ、なんでもありって感じかな。白もありそうですよね。白もありそうだけど、カンパストが弱くなっちゃったらどうにもなんねえなってのはあるけど。まあ、パストハイはメンピンドラ3。メンピンドラドラか。強いとは言える。ただ序盤だったらリーチ白ドラとかでも十分強いな。まあ、なんでもありそうだよな。まあ、どうしようもない。はい。まあ、あんまりやっぱりないな。ランラスになっちゃうとちょっとあんまり検討としてもあれかな、盛り上がるとこがないというか、もう行くしかないんではい、もう行くしかないと、これは。まあ、最後の親番なんでね、もう全部当たらないと信じていくしかないですよね。特にこんな自敗でね、いきなりスーピンはまあ中筋だが飛びそうですけど、まあ自敗すらも押せないようじゃどっちみち勝てるわけないんでね。はい。はい、まあ高いですけど、当然まあラス目なんでね、後半押してるだけになるんで当然高くなりますよね。はい、こんな感じでしたと。はい、ご視聴ありがとうございました。